今日はね、レッスンでした。明日のイベントに向けたレッスンです。で、ふらふらと、めっちゃ早めに終わりましたので、ふらふらとお散歩して、で、マッサージに行きました。なんかもう足が最近疲れてたのと、肩が痛くてマッサージの方に行きました。70分ぐらいやってもらいましためっちゃ気持ちよかった。わ、ゴムついてるレッスンあるある。私いつも手首についてる、こういう風に結べるようにね。めっちゃすっきりして、なんか足の甲の骨が全然出ないぐらいパンパンだったんですけど、マッサージ終わった瞬間めちゃくちゃ骨が出てて、セリカってこんな足の骨出るんだってぐらいすっきりしてます。今もうね、本当に最近痛くて、足がね、足の裏が。でも今日でだいぶすっきりしました。で、太ももが謎に筋肉痛なんですよね、今日。太ももはそんなにマッサージしてくれなくて、なんでふくらはぎはよくやってもらったんですけど、太ももがもうめっちゃ筋肉痛で、今日の朝起きたら痛くて終わりました。はい、はっ昨日は麻雀の取材を受けました。またお知らせされると思うんですけど、麻雀の対談をある方とさせていただきました。そう、ちょっと緊張するお仕事はそのこと。楽しかったです。その時に軽く麻雀打てて、なんか久しぶりに牌を触りました。楽しすぎた。わお、一曲もできなかったんですけど、なんか軽くできましたね。マカロンはまたその後のお仕事で、そのやつはまだ
なので言っていいかわかんないんですけど、皆さんに見てほしい感じのお仕事でした。まあ公開もうすぐお知らせあるのかな、まだか来週ぐらいかな、なのでお楽しみに。で今日マカロンちゃんのサンプル、グッズのサンプルが届いて、可愛すぎた、可愛すぎました、やばすぎ。まだこれからまたなんかもう一回ミーティングするみたいな感じらしくて、なんかもう発売するのかと思いきや、まだもう少しあるっぽいので、まだお見せできない、事務所にサンプルがありますので今ないんですけれども、もう可愛すぎて、今日いたメンバーも可愛いみたいな感じで言ってくれて嬉しかった、嬉しいめっちゃ可愛くて嬉しいもこだわったんですけど、可愛かった色もまたお見せした時にここをこだわりましたっていうのを言います。楽しみ、ワクワクマンやわ。3個ずつ買わなきゃいけないやつ、一回見てみてください。こう発売されるの何個かあるんですけれども、それを見て全部3つずつ買ってもいいですし、これは1個でいいかなとかでもいいですし、本当に全部おすすめなんですけど、お楽しみにとりあえずしていてください。早く見せたい、早く見せたいですし、なんかまた昨日やったお仕事とかも含めてね、嬉しいお知らせが今月もできそうで嬉しかったです。ワクワク。っていうか髪色暗くしたの気づいた？髪暗くなりました。3個ってなんだろう。3個っていうのは3つ買ってくれますか？の3個。グッズは3つではないです。一応言われてみれば、なんかもうしたい色がなくて髪でも色が抜けてきてて、オレンジ味があったんですけれども、ちょっとトーンを落とした焦げ茶みたいな感じで、ちょっと暗くなりましたね。メンバーは誰も気づいていませんでした。はい、ほんとこだわりなくなってしまい髪色に。
秋色、あ、秋色、そう、前髪も切った、あと薄くしてもらった前髪重かったからちょっとゴムダサくておもろはい、秋色嬉しい、確かに秋色やわ。明日髪型どうしよう、楽しみ。明日なんか野外なんですね、オンコロライブっていうチャリティー系のイベントなんですけれども、野外って知らなくて、あの去年も出させていただいたんですけど、去年はホールみたいなところだったから同じかと思ったら場所違うくてびっくり。明日でも雨よね、最近雨多いから。あ、でも曇りや、曇りだし私晴れ女なので大丈夫、雨は降りません。でも一応レインコートとか傘は持っていきましょう。はい、今年ってこのイベント配信あるんでしたっけ、すいません何も知らなくて。池袋グロー、ちょっと待って、あ、配信あるって。ライブ中傘ダメ、あ、それはそうだね、レインコート、レインコートでお願いします。ライブ中はあれね、行き帰りの心配ですね。一応私がいるから晴れるかなと思うんですけど、一応やっぱり念のため傘とレインコート持っていきましょうあ、配信もチケット買えばいけるって感じだね。グローバルリングシアター。そう、池袋。はい。雨は降らないよって聞いて。ね、そう、曇りだから多分大丈夫やけど。ねえ。楽しみ。明日はメールにも書いたけど、私は今日レッスンして上手側にいることが多かったので、まあ、全然下手からでも見える位置なんですけど、あれね、上手が多いです。うちわカバー忘れずに、そうね、うちわも濡れないように。スマホケース変わってないですよ、同じ、もうシンプルイズザベストって感じ。真っ黒、黒にゴールドって結構好きなんですね、柄が見えます、柄付き。新しい携帯出るんですかね、また秋、 iPhone14 多分それには変えようと思ってるんですけど、
何色が出るんだろう。ピンクがあったらピンクがいいんですけれどもね。ないかな。ちょっとわかんないんですけど。でもめっちゃ高いっていう噂があって、ちょっと大丈夫かなみたいな。もやし生活しなあかんかもしれん。また予約してからめちゃくちゃ待つのかな。それな、私この iPhone12 の白がどうしても白が良くて、全然なくって在庫が、もうショールームでなんかみたいな。携帯がもう全然なんか受け止めなくてみたいなことをずっと言ってた。何ヶ月も受け取れないから、ショールームするたびにまだあれ変えてないのみたいなコメントいっぱい来てた。虫おるんですけど大丈夫。はい、ちょっと待って、飛んでるのはいいんですけど、私の目の前で飛ばないでって感じ、気になる。エリカさん金持ちですね。全然ですよ、全然です。波動の観覧外れてピエンできて、波動ね楽しみ。波動楽しみです。ちょっと向こう行ってね。波動波動楽しみ、波動楽しみ。大事な最終戦で登場。それな、私いつ出るんかなってずっと思ってたんですよ。波動にみんな波動出ますって言ってる中、私いつ出るんだろうってずっと思ってて、で出ますって言われて、出るって言われた時はそれが最終戦って知らなくて、あやっと来たと思ってたらまさかの最終戦。もうさ大丈夫私。でも波動の練習行けたら行きます。じゃなきゃ迷惑かけてしまいます。総監督やあのチーム A の皆様に。でもちょっと早くやってみたいんで楽しみではある。支援するね、ありがとうございます。波動って結構ファンの皆さんの支援が大事っぽいので、当日はもうこれでもかってぐらいの応援をよろしくお願いします。はい、総合優勝したいんで、はい、優勝したらチーム A で旅行に行けます。私たちが得するやつなんですけど、あのどうかご支援をよろしくお願いします。じゃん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 、頑張れ頑張るんば。
トゥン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 、お腹すいたー、めためたお腹すきました。今日の話題はできてる。もう結構話し終わったんですけど、昨日麻雀の取材受けさせてもらいましたっていうのと、マカロン食べたあのお仕事したんで、それは皆さんにちょっと見ていただきゃなきゃいけないようなやつなので、まあそれでお願いしますって感じなのと、で今日は明日のイベントのレッスンで、であのその後にお散歩しつつマッサージ行きましたよっていうことと、あとはマカロンちゃんのグッズのサンプルが届いたので事務所に、それを見ましたよっていう話で、めちゃめちゃ可愛かったので楽しみにしててくださいねっていうお話がしたくて今日はショールームしました。もうあとはフリートークって感じあと髪の色変わりました。はい、ちょっと暗くなりました。はい、そう、おしゃれの展示会行けたかな。あ、行きましたよ、めっちゃ可愛かった。はい、ダイジェストありがとう。いえいえブブカーゲットできた？できません。なんかこの前聞いたスタッフさんと違う人に、あの撮影についてきてくれた人が今日いたからね、その人に、あのブブカーってもらえますかって聞いたの。それか、まあ見れますか、まだ見てなくてみたいな言ったら、あ、確認してきますみたいな感じであの言って、で数分ぐらい待って来たんですよ。でもその手元にはブブカはなくて、あの探したんですけど見当たらなくてみたいな、前のマネージャーさんと同じこと言ってまして、んみたいなということで私はまだ見てません。あのパパとママが買ってるんで全然大丈夫なんですけど、あのそうそう買おうと思ったんですけど売ってなくて、どこにも、あの本屋さんにはちょっと今日はたどり着かなくてね、コンビニ回ったぐらいなんですけど2店舗だけでもなくて、なんでまあいいです、もう実家帰ったら見ますはい、多分パパとママはもう発売当日にもうめっちゃすぐ買ったと思います。ちなみにチェキはあります。これはねサイン書いてない、なんか予備のチェキです。なんかこのね水着緑なんですよ。でもこの緑の水着着てる写真がめっちゃ可愛いっていうコメントが多くて嬉しかった。なんかこう撮影に行った時にこう水着をね、いろんな種類の水着とか衣装が置いてて、でパッと見て、ああれ緑やんと思って、でもなんか別に何でもよかったから衣装は、あお任せしますって言ったんですよ。もう何でも大丈夫なんで、あのお任せしますって言ったら、でも決めてくださって、で表紙は白いの白い水着にしましょうとかで、まあ
めっちゃピンク好きだからピンクも着ましょうかみたいな。だともう一つはなんかもうちょっと柄物のやつもいいですねってなってこの緑になったんですよ。そうでも肌の色的にもこの色はとっても合ってるなって自分でも思いました。はい、髪型はね、なんかこの表面の私短い毛本当にあれでウルフみたいになっちゃってるんで今自然とすごく嫌なんですよこの差が。なんでそうなったかっていうとまだブリーチの毛が残っていて痛みとか切れてしまって表面がだから内側だけすごく伸びて今この辺あんま伸びてないんですけどでもすごく嫌なんですよこれが。じゃあエクステつけたらってなるんですけどエクステはもっと嫌なんですよ。なんでかっていうと手入れがめんどくさそうだからっていうの暑いからっていうので嫌なんですけどなんか結構大変なんですよこの長さのこれって跳ねるしもうさどうするみたいな。でも今年の冬ぐらいにはまあ今より髪は伸びていい感じになるかなって思ってるんですけれども お代理とかはめっちゃこの髪型褒めてくれるんです。なんかそのカットいいねみたいなその髪型好きみたいな言ってくれてえみたいな私驚きすぎてびっくりした思わずえみたいな虫でそう伸ばしてるねみたいな言ったらみたいな可愛いよみたいな虫でだからねもうそれでなんとか励まされてるって感じなんですけどもう私は早く髪が伸びてほしくて仕方ありません。なんか今日も外羽にしてないのにこれだからねわかる？これどうするみたいな。だから私本当にレッスンの時とかもそれをごまかすためにいつもくくってる。大変でしょ？ね。でもさ髪伸びたんですよこうくくった時に伸びたなって思います。この量が伸びた。ね、伸びたの。ね、見てわかるぐらい伸びたよね。そう。でも私ね、髪伸びるの早い方なんで、まあすぐ伸びるとは思うんですけどね。本当に、言っちゃえばもうストレスみたいな感じなわけ。この髪型が。で、もうね、
だからメイクさんがいるときはすごく嬉しい。この短い毛をごまかせるからね。っていう。1ヶ月に1センチだよね。今ここなんで、ちょっと短いのはない、伸びてないけど、ここだったら12月にはこんぐらいになってるかな。鎖骨のめっちゃ下ぐらい。そうで、なんかさ、亜鉛を飲むと伸びるみたいなの聞いたんですけど、なんかそれって本当ですかって、あの髪やってくれる人に聞いたらね、いやそんなん聞いたことないけどねって言ってた。違うんかいと思って。ほら短くない、このけもうウルフじゃないねみたいな。ツッコミがおもろい。虫、肋骨隠せるぐらいでお願いしますね。それな、好きだけどなって。そう、これをねいいって言ってくださる方もいるんですよ。だからね、それのおかげでなんとか精神保ってるって感じなんですけど、もう実は言うと本当にね嫌です。でもそう、別にそのプライベートのこのストレートでパッと下ろしてるのが嫌なだけで、普通になんかアレンジしてねハーフアップしたら、最近この短い毛全部まとまるから、あの長い毛しかなくていい感じになるんですよ、なんとなく。だからね、最近はねハーフ丸々みたいなのをよくします。はい、40分に読もうランキング。お腹すいた。じゃんじゃんじゃんじゃじゃんじゃん。明日の髪型悩むけど、ハーフ丸々かな、ハーフアップかハーフツインか、ねじりハーフツインかな。髪飾り何かな、ないかな。衣装は楽しみ、少し。今日はなんかクエン酸の日らしくて、キレートレモンをいただきました。なんか2本もらって、1本はね普通のキレートレモン、いつも売ってるようなやつなんだけど、もう1個がなんか顔のむくみ軽減するみたいなキレートレモンで、もうえっと思って明日絶対飲もうと思ったんで、まあ今日は飲めたら、あの普通のキレートレモン飲んで、明日はもう絶対に顔のむくみが取れるキレートレモンを飲みます。初めて見て、そのむくみがどうみたいな、しかも顔のえみたいな、
そんなんのあるのみたいな、毎日飲みたいわって感じなんですけど本当に。今日はグミの日。それな、なんか3日間だけグミにハマった時があって、最近なんかマロッシュっていうグミ知ってる？なんかマシュマロみたいな、なんかグミみたいな、どっちみたいな感じのグミあれなんかコンビニに売ってて、でなんかメンバーも結構好きなんですよ。だからよく食べてましたね。ループしてるってきてる。大丈夫？私最近ね電波悪くてね、調子悪いんですけど、で戻ったってきてよかった。あのそう、あのヨーグルト味みたいなやつが好きで、もうそれ食べてたんですけど、なんかグミの日、もうすぐグミの日やなみたいな思ってて、じゃあマロッシュ買おっかなって思ってたんですけど忘れてた。もうグミにはあんまハマってないわ今。今は昨日それこそマカロンいただいたのでマカロンを食べます。1日1個じゃあ40分になりましたのでランキングを読みます。電波悪いってきてるんですけど、読んじゃうよランキング。もう急いでよ、もう電波マシなうちに。13位、テツアと台湾。せいちゃん今日もかわいいさん、ありがとうございます。書いてないけど。12位、キティアット。せいちゃんマカロンちゃんのグッズ楽しみにしてるよさん、ありがとうございます。書いてないけど。11位、社員アットしもべ27号。せいちゃん明日のイベント頑張ってねさん、ありがとうございます。書いてないけど。10位、けんけんアット。せいちゃん今日も真っ白だねさん、ありがとうございます。書いてないけど。9位、トリオヤジアット。せいちゃんのお話今日も面白かったさん、ありがとうございます。書いてないけど。8位、マッチンアット。せいちゃん暗めの髪色も可愛いよさん、ありがとうございます。書いてないけど。7位、スイカの種。あ、変わった、ちょっと待って、増えた、あ、ちょっと待って待って、ちょっと待って、増えた方読みますね。12位、そのっちアット。せいちゃんあ、明日のイベントの配信見ますさん、ありがとうございます。書いてないけど。え、7位かな。中心アット、超無流な鳥丼。セリちゃん今日も大好きさん、ありがとうございます。書いてないけど。6位、吉本レッツアット。やっぱりセリちゃんがナンバーワン、セリカラブさん、ありがとうございます。嬉しい。5位、マスマブアット。せいちゃんは今日は何時に寝るの？1時ぐらいに寝ます。そうなんださん、ありがとうございます。書いてないけど。4位、中心アット。せいちゃんの配信で今日もあの
元気が出ました。さあありがとうございます。書いてないけど。さあ、あっつあっと幸せりかは正義。さあありがとうございます。するな。2はスイカの種あっと明日楽しもうね。さあありがとうございます。それな。そして1位は7番目のおっさんあっとせりちゃん今日も可愛すぎ。さあありがとうございます。イエーイね。マカロンはいっぱい食べても飽きないの。飽きません。なんでかっていうと私のめちゃめちゃ大好物だし、いろんな味があって、しかもなんかすごいおしゃれな味で本当に大好きです。飽きません。明日よろしく。こちらこそ。マカロン美味しいよね。そうなんですよね。マカロンしか勝たんって感じ。9月の初イベント楽しんでね。はい、そっか、9月初めてか。楽しみ。グラビア見たよ。ありがとうございます。今日もインスタ更新しましたが、今日更新した衣装、生写真の衣装なんですけど、今日発売のこの衣装めっちゃ可愛いんで見てください。この私が手に持ってるお花は偽物なんですけど、あのなんかそこに置いてあったんで、え、可愛いと思ってちょっと使っていいか分かんなかったんだけど、こうやって撮りました。9月他にもイベントありそうって来て、9月はまあ明日と波動とオンラインお話し会はもう発表されてますね。まあ、あとはまあちょいちょい公演かなみたいな、とあとなんかあるんですけど、これはどうなんだろうって感じ、そういう感じのイベントかなっていう、分かんない、分かんないんだけど、なんかあるのかなみたいな、みたいな感じ。でもほとんどねレッスンだと思います。ほとんどレッスンです。しずくは期待していいのってきてる。あのどうですかね。まあ申し込んでもいいんじゃないかなと思いますけどね。はい、っていうかマジでカラオケ配信しないと、もう9月になってもう3ヶ月もカラオケしてない。終わった。まあ先月と先々月はね思ったよりねできなかったんですけど、まあね、いつできるかな。またします、時間見つけて。すいません。
ゃんちゃん、シンパシーまた見たいな。ぜひ一緒にシンパシーしましょう。じゃんじゃんじゃん、じゃんじゃんじゃん、じゃんじゃんじゃん。今日も見てくれてありがとうございます、皆さん。本当に。最近シンパシー公演少なくて悲しい。それな、他のチーム公演見てきてもいいですか？まあいいんですけど、本当に見たい公演に当たらなくなる可能性が出てくるので、まあそのタイミングとかは 見つつ、そのタイミングはちゃんと見とこなんやなと思いますけどね。はい、うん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 。絵日記ゲットするためには公園入らないとできてる。あ、なんかね、そう、七夕の時も短冊をなんか当てて、なんかお話し会の時に後ろに飾ってくれてる方がいて嬉しかった。世界に一つだけの短冊ですし、今回も世界に一つだけの絵日記ですので、誰か当たるといいな。うん、せいちゃんのグラビア見てますよ。大人せいちゃん綺麗できてる、ありがとうございます。グラビアを見て、あのインスタとかフォローしてくれた皆さん、ありがとうございます。すごいペースで増えてます、嬉しいです。じゃんじゃん、じゃんじゃじゃん、じゃんじゃん。関西メンバーと食事に行くならどこ？オムナポ。オムナポしか勝たん。ナルタオチャンネル見ました？あのレッスン終わってテンション高い私たちが映ってましたが、そう、実はね、実はオムナポが私たちの公式メニューっていうか、そうなんです。あのオムナポです、はい。だから関西メンバーでご飯行った時に、最近行けてないんですけど、あのオムナポ3つでみたいな、いろんなメニューがあるのに、その中で3人ともオムナポみたいな、すごくない？すごいかはあれですけど、本当にいつも頼むメニューなんです、オムナポ。むっちゃ美味しいんですよ。あのあんまり場所とか言いたくないんですけど、オムナポ好きです。私たちのホームなんで、あんまりっていうか絶対探らないでください。よろしく。だからさ、場所そこしかないよね。
言うてね、オムナポある店なんて昔ながらの喫茶店やんか。まずそれで絞り出せば分かってしまうんですけど、まああんまり触れないでください。オムナポ好きです。でもはい、それじゃあね、ちょっとお腹すきました。ご飯食べたいですので今日は終わります。プライベートメール送るので、では電波悪そうだからもう終わります。ありがとうございました。バイバーイ。